闇の炎に抱かれてしまう。はい、どうも。最近クレーンゲームで名探偵コナンのキッドの抱き枕を取るのに約4000円くらい使った男、カイトです。途中クレーンゲームである程度お金使っちゃうと、ここから先は引き下がるわけにはいかないみたいなモードになる気持ち、皆さんわかります？マジであのモードに入ったら無我夢中で下手くそな癖してクレーンゲームぶん回して取れるまでやっちゃうんですよね。もっと上手くなりたいなと思いましたね、夜のテクニックの方も。ってことで今回広告のキャッチコピーにツッコミをしていきたいと思います。今回久しぶりに容量増えたサービス動画になってるんで、ぜひ最後まで楽しんでやってください。それではどうぞ。あなたはまだ耐えられますか？返済の重み。やめて、借金の辛さを余計感じさせるの。もうちょっとだけ広告をポップにして欲しかったわ。いや、俺も大学4年間奨学金借りて、現在700万くらいの借金を絶賛返済中だから、気持ちはめっちゃわかるんですね。みんな強く生きていこうな。ほんま汚い社会やで。墓石のベンツ。いや、だいぶ適当。文字だけで無理やりベンツ感出してますやん。ベンツ要素1ミリも感じないからね。てかこれベンツが廃車になったから、そのお墓ってこと？無駄すぎない？そのスペース。いやー、懐かしいな。弁当の昔懐かしい豆菓子を。誰がうまいこと言えって言った？お前めちゃくちゃ滑ってるからな。そのお菓子のポスター自体がおかしい感じになってるからな。はあ、今めちゃくちゃ面白いこと言っちゃった、てへぺ。家でやろう。いや、家でもこれはやらないでしょう。まあけど、街中でこういう公開イチャイチャカップルを見かけるたびに、クロスショップお見舞いしたくなりますね。クリスマスとかもう外でカップルたちのイチャラブパレードを3秒見るだけで瀕死状態になりますもん。あと、なんでこの風のピンポン玉目に埋め込んでんの？なんかエイリアンみたいになってるんだけど。また人間以外に恋をしたんだね。あなたは誰ですか？そしてどんな状況だよ。もしかして二次元のアニメキャラしか恋をできないオタクディスってます？無理だった全国でニヤニヤと代表として許さんよ、お前。レムダホスホス。京都にはない。金沢にもない。あまりに何もない。だから面白い。いや、何も面白くないわ。京都と金沢ディスやめてください。それぞれ実は結構いいところたくさんあるんだからね。何もなかったわ。一本しか売ってなかったと、好きな子に嘘をついたポカリスエット。青春だね。どんどんかまそかまそ。時にはつかなくちゃいけない、必要な嘘もあるのさ。かまそかまそ。何をやってもダメな俺。ラグナロクオンラインではどんな任務も即クリア。誰にも相手にされない私。ラグナロクオンラインでは超頼りにされてたんだ。もうやめて、彼たちのライフはゼロよ。ゲームの世界では輝いてたの分かったからね。もうそろそろ夢から覚めて現実に戻ろうね。ちなみに俺のリア友で最近オンラインゲームで知り合って可愛い彼女できたやつがいるんだけど、超羨ましいよね。そいつに会うたびに滅びのバーストスイーン打ちそうになるもん。でも大体ネットで知り合う可愛い女の子は地雷メロの確率高いから、全国の男性の皆さんは気をつけるように。僕の友達の彼女はメールな超束縛対ポケモンでしたね。全国の忘れ物の数、傘327229本、携帯22131個、手袋17540個、2億円2人。さすがに2億円は忘れなくない？その2億円絶対誰かパクってるからね。俺がね、2億円拾ったら全部恵まれない子供たちに寄付するけどね。本当だかんな。何言ってるか正直わかんな。そういうやつは走って帰んな。チュクチュクプー。答えいや、腕どうなってんの？腕がゴムゴムのミックってないと、どう考えてもこの神業はできない。てかよく見たら、これ広告のキャッチコピーじゃないけど、なんか突っ込みたくなったから取り上げちゃったよね。感謝しろよ。ピカピカですね。としまえんイルミネーション。顔の破壊力がすごいんじゃ。下のキャッチコピーよりもハゲ頭に注目しちゃうわ。イルミネーションのピカピカしてる部分、お前の頭で光ってるんかい。怖すぎて誰も行きたくないわ。キャッシュカード渡さない。暗証番号教えない。いや、おばあちゃんがおばあちゃんじゃない件について。これどんな世紀末状態だよ。トリコにいたね、こんなムキムキババア。冗談でも膝かっくんとかしたら片腕失いそうだから、こんなおばあちゃんは嫌だわ。よく笑う人が好きです。結婚後の生活が楽しくなるように、価値観が合うのも大切だと思います。家族ができたら好きな音楽を流しながらドライブに行きたいですね。愛をしようぜ。小峠、40歳芸人。いや、なんて日だ。はい、ということで久しぶりのミニコーナーやっていきたいと思うぜ。イエーイ。ちなみに今深夜の4時です。先日ツイッターにて質問募集したんで、そこから面白そうな質問にサクッと回答していこうと考えております。それではどうぞ。質問したいけどすぐ思いつかないので告白します。好きです。いいよ、軽率に教えいいんだよ。僕はいつでも君たちの親愛なの隣人だからさ。ん？
YouTuber 様、実況者様専用枠です。気軽に絡んできてください。ブームクリエイターの皆様全員好きです。スカイピース、マオト、レイターズ、チオレと。よく見たら、プロフに僕の名前載ってないんだけど。お前ほんとしばくよ。もし生まれ変わるなら、緑茶と紅茶はどっちがいいですか？板前さん100人に聞きました。急須で入れた緑茶に最も近いのはどれ？選ばれたのは、あやたかでした。何歳の時からどういった理由で YouTuber を目指すようになったんですか？最近本田圭佑にじゃんけんで勝てなくて悔しくて始めたです。ああ、なんでそんなに俺がイケメンイケボだって？決まってるよ、それが世界の断りだからさ。いつもより今夜星が霞んで見えるよ、君が美しすぎて。今はカイトという仮の姿で生活しているが、組織は未だ俺を狙っている。俺はこの右腕で宿る闇のフォースに満ちた組織の連中と戦う。名前の由来は何ですか？チャンネル名の名前の由来は、俺自身の一人の熱い男の物語、カイトストーリーをこの世界に刻むためだ。12秒が夢を見る時代が終わるって？俺の夢は終わらねえ。笑われていこうじゃねえか。高みを目指せば出す拳の見つからねえ喧嘩もあるもんだ。この俺、レオナルド・バーミリオン・ブラッサム3世が問う、うどんを食べたいか。あ、すいません、緊急患者なんですが、どうやら頭ぶつけたみたいで意味不明発言ばっかしてるのね。あ、はい、よろしくお願いします。毎日の時間サイクルを教えてください。例、6時起きる、7時寝るみたいな感じです。動画出す日はだいたい夜中3時に起きる、そこから夕方18時から19時まで徹夜で動画撮影と編集、そしてご飯食べて風呂入って歯磨きして寝ます。動画出さない日は朝6時お花さんに水やり、朝7時さえずる小鳥さんたちと世間話、朝8時二度寝、そこから午後15時くらい起きて、夕方18時から内閣首脳会議、そして夜10時大好きな踊りを練習するって感じのスケジュールですね。こんな子は好みですか？いや、どっかで見たことあるなと思ったら、真剣ゼミのママやないかい。てかめちゃくちゃ可愛いよね、真剣ゼミのママ。今度真剣ゼミの動画でママ特集やろうかな。今一番コラボしたい人は誰ですか？寺田心。ブックエンガリーファミリーシュー。童貞ですよね。それでも守りたい世界があるんだよ。諦めたらそこで試合終了だよ。いや、童貞も守れない男に何が守れるんですか？ごめんなさい、もう一回消してもらっていいですか？何ですか？いや、童貞も守れない男に何も守れないんですなんか名言っぽいけどね、童貞が何守れんのかっていうのが気になるところなんですけども、はい、どうやったら童貞卒業できますか？カイト君に聞いても意味ないから、ごめん。あ、デスノート手に入れたら真っ先に君の名前書いてあげるね。ファキュー。一番印象に残っている出来事をイケボで中二病風に575でお願いします。葵くん、実は裏ではシル男優。パンドラの箱開いちゃったって話ね。信じるか信じないかはあなた次第です。質問はない。悲しみの向こうへとたどり着けるな。うんこ漏らした言い訳を321どうぞ。お前ら遅刻10分待たされ俺はプンプン、その間お腹壊してダップ。だがあえて聞こう、 What happened? じゃがいもですか？焙煎されたコーヒー豆じゃねえよ。初リポ失礼します。スノーとプリクラどっち派ですか？ビューティープラス派なんですわ。最近年取ったなと思うような出来事は？階段で3階以上登ると息切れとめまいがする。ということで、たくさんの質問ありがとうございました。定期的に好評だったらまたやりたいと思うのでよろしくお願いします。
最後まで見てくれてありがとう。少しでもいいなと思ったらチャンネル登録よろしく。それじゃ次の動画でな。またな。